無印の低重心シャープペンを分解してみた。まずは口金を回して外します。口金内部はこんな感じ。チャックはペン上部をノックした状態で輪を下ろすと開きます。芯詰まりの時はクリーナーピンを刺しましょう。続いてノックキャップを外します。少し硬いです。消しゴムを外します。最後にクリップをスライドさせて外したら分解完了です。